私の名前は水木。医療ソーシャルワーカーの夫と小学2年生の娘千秋。そして保護猫カフェからやってきた猫のニャニャマルと暮らしている平凡な第二子妊娠中の兼業主婦だよ。少し前に私と地元が一緒の男友達がプロポーズに成功したんだ。以前地元の集まりにも彼女を連れてきたりしていて、その時婚約者さんと話したんだ。明るくて楽しい人って印象だったよ。双方の両親ともうまく話が進んでいて順調だと思っていたんだけど。水木さん、こんにちは。ねえ、翔太くんから聞きました？私と翔太くん結婚することにしたんです。むつみさん、こんにちは。うん、地元のグループラインで報告見たよ。おめでとう。ありがとうございます。もうめっちゃ嬉しい。今日は一郎くんがお祝いしてくれるらしいので、ディナー楽しんできちゃいます。え、あ、そうなんだ。って一郎、今日一郎と翔太と3人でディナーなの？え、違いますよ。一郎くんと2人でディナーなんです。水木さんも羨ましいですか？きっと一郎くんって地元じゃ有名人ですよね。むつみちゃんのことお祝いしたいって言ってくれて、やっぱりすごいな。一郎くんって外資系って言うんですか？エリートなんですよね。やっぱり女性に対する扱いが慣れてるっていうか。え、ちょっと待って、一郎とむつみさん2人でディナーなの？そうですけど、何かおかしいですか？二人は翔太の彼女と翔太の友人って立場で知り合ったんだよね。それで男女二人でディナーっていうのは。やだ、水木さんってば古臭い。今時はこういうのって当たり前なんですよ。はあ。あ、翔太くんから連絡だ。もうしつこいんだから。なんで翔太くんも水木さんも同じこと言うのかな？え？翔太とむつみカップルのライン。いやいや、なんで一郎とディナーに行くわけ？それはやめてよ。男女二人で飲むかもしれないし。翔太くんは女性に弱いからそうなのかもしれないね。でも一郎くんは全然違うよ。だって女慣れしてるっぽいじゃん。女慣れしてる人間と二人で飲みに行くって問題だろ。やっぱり一郎くんの言った通りだね。え？俺はそういうつもりはないけど、翔太は嫉妬しちゃうかもね。だって翔太くん昔から一郎くんに迷惑かけてたんだって？嫉妬して嫌がらせとかしてたんだってね。いや、マウントを取られることはあったけど嫉妬なんかしてないよ。というか、むつみは一郎との関係も話してあるだろ。ああ、地元のみんなに紹介してもらった時、呼んでないのに一郎くんが来たって言ってたけどさ、あれ嘘なんでしょ？え、一郎くん他の人に呼ばれたって言ってたよ。やっぱり嫉妬なんだね。そういうのやめた方がいいと思うんだけどな。とにかくその話はまた今度しよう。一郎とは出かけないでくれ。婚約中っていう立場をちゃんと理解してほしい。嫉妬しちゃってる。大丈夫だよ。一応翔太のプロポーズ受けてあげたんだからさ。一応って。一郎も地元が一緒なんだけど、はっきり言って私は嫌いだね。昔から女子にはいい顔するんだけど、その裏で男子に自分の分の掃除をやらせたりするようなやつだったんだ。みんなで集まっていた時もたまたま私たちを見かけたらしく、こっそり車で追いかけてきて、偶然を装って無理やり合流。そこで自分の年収がいくらだの、俺はモテるんだうんぬんかんぬん。その集まりの時に翔太がむつみさんを連れてきてみんなに紹介してくれたんだけど、まさかむつみさんとあの一郎がこっそり連絡先を交換していたとは。翔太が言うにはずっと一郎の話なんか全然出ていなかったんだって。だけど婚約したことでもう逃げられないだろうと思ったのか、急に話題に出るようになってきたらしいよ。むつみ、むつみ、今どこにいるんだよ。え、これからディナーだって言ったじゃん。俺やめてくれって言ったよな。これ浮気だろ。やだ、一郎くんの言う通りだ。翔太くんって本当に一郎くんの言う通りの行動するね。なんというか男としてランクが違うって感じ。婚約破棄でいいんだな。ちょ、もうやだ、怒らないでよ。ただの食事でしょ。とりあえずディナー楽しんでくるから、ひとまず通知を切っておくね。30分後。一郎くん、待ち合わせ場所についてるんだけど、どこ？年収1000万以上の男性に誘ってもらえるなんて超幸せ。婚約者からあなたに乗り換えちゃおうかな、なんて。マジで来たの？本当に頭弱いね。
いやいや、マジで来たんだ。ねえ、婚約中でしょ？婚約中にそんなことされたら、俺ならそいつ捨てるわ。やだ、誰？一郎くんのスマホ勝手に使ってるの誰なの？いや、俺一郎だけど。いや、マジか。うん、面白いね。え？むつみちゃんってなんか頭弱そうだしさ。ちょっと可愛い可愛いおだてたら乗るかもと思ったら、マジか。自分が婚約中なの忘れたの？何言ってるかよくわからない。あは、笑った笑った。じゃあ、俺これから美人とディナーだから。私とのディナーは？わからない。俺、君のことからかっただけなんだよ。いやー、すっきりすっきり。まあでも君も尻がるだし悪いよね。なんでこんなこと。俺、翔太のこと嫌いなんだよね。俺の方が顔がいいのにあいつの方がモテるし、俺の方が運動神経いいのに、俺が入ってたサッカー部は全然ダメで、あいつが入ってた野球部はいいとこまで行ってさ。俺は外資系といっても有名でも何でもない会社で、あいつは業界でも鉄板のいい会社に入って。じゃあ一郎くんの方が翔太くんに嫉妬してたってこと？うるさい。俺はあいつに負けてないんだよ。まあこうなったか。むつみさんは自分が騙されたと思ってるのかもしれないけど、私からしたらどっちもどっちで、どっちも最悪だよ。だって婚約している身分で他の男に誘われて、ほいほいその誘いに乗っちゃったわけだからね。そしてむつみさんは翔太のことを甘く見ていたみたいだけど。結婚やめるって、なんで？ねえ、なんで、なんで？そんなの無理だから。嫌だよ翔太くん。俺だってそんな尻軽な人間と結婚するのは嫌だよ。私ただ単にディナーに誘われただけで。だったとしても俺は何度も嫌だって言ったよね。それと一郎からむつみとのやり取りした LINE のスクショ送られてきたよ。え？むつみ完全に遊ばれたんだよ。だって私知らなかったの。そんな人だと思わなかった。俺はちゃんと話してた。昔からなぜか逆恨みして嫌がらせをしてくるような人間だった。いつ連絡先を交換したのかはわからないけど、なるべくあいつとは関わらないでくれって。俺だって過去に何があったのか話すのは嫌だったよ。でもちゃんと話したのに。私はただ翔太くんが嫉妬してると思って。むつみと結婚したらこういうこと何度もあるんだろうな。分かってもらえなくてイライラして悔しい思いして、そもそも一郎のことを異性として意識してる部分もあっただろうし、そんな人とは結婚できない。違うの？違わない。ねえ翔太くん、今から会おう。誤解してる部分があると思うの。むしろむつみはこれからご両親と会うことになるだろ。え、なんで？婚約破棄のこともうそちらのご両親に話してあるから。お二人には土下座されたよ。うちの娘とは結婚しない方が君のためだって言ってくれた。やだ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 、私そんなつもりじゃなかったの。それとそっちが悪いってことを証明するためにも慰謝料を請求するから。そんなの無理、私払えないよ。大丈夫、結婚してからの不倫ってわけでもないし、そんなに高額な慰謝料にはならないから。なんで、なんでそんな態度でいられるの？翔太くん、私のこと好きなんでしょ？好きだった。世間知らずなところもあるけど、それも含めて可愛くて、ご両親もとてもいい人で、だから結婚したいって思った。でも一瞬で冷めたよ。もう氷点下、どう考えても無理だろ。ごめん、ごめんなさい、私翔太くんに捨てられたら無理なの。被害者ぶるなよ。え？捨てられたらって、俺のこと裏切っておいてよく言えるね。ますます冷めたよ。ごめんごめん、お願い捨てないで。お願い、私と結婚して。まあそりゃそうなるわな。むつみさんはあまり重く考えていなかったみたいだけど、これは婚約者に対する大きな裏切りだと思うよ。結局二人は婚約破棄をして、むつみさんはわずかな慰謝料を払ったんだ。そして一郎の方だけど。やめろよ、俺まで不幸に引きずり込むな。なんで会社や婚約者に今回のことをバラすんだよ。許せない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 、あんたのせいでしょ。あんたのせいで私は翔太くんと結婚できなくなったの。なのにあんたはいい会社の社長秘書と婚約？絶対に許さないから。お前が勘違いしたのが悪いんだろ。俺はただちょっとからかってやろうとしただけで。でも一郎くんの婚約者さんはそう思ってないよ。
人間性が最低最悪、こんな人間と結婚しなくてよかったって。ふざけんなよ、あいつの家は金持ちなのに。私も最低だけど、あんたも最低よ。絶対に絶対に許さない。このまま一生追いかけ続けてやる。あんたのことを幸せになんかしてやらない。彼女ができたり結婚でもしようものなら絶対に阻止してやる。俺は悪くない、悪くないんだ。その後、いや、睦美さんと一郎はかなり泥沼状態みたい。睦美さんが一郎の働く会社に行き、一郎の悪行を大騒ぎ。どうも一郎も婚約していたみたいなんだけど、その相手が取引先の社長秘書だったんだってさ。それで会社からも首を切られてしまったんだ。で、実家に戻ったらしいんだけど、地元の人間はみんな知ってるからね。おまけに睦美さんが実家にも突撃し、まだ揉めてるみたい。睦美さんのこういう性格が明らかになったわけだし、結婚しなかった翔太はある意味ラッキーかもね。さて、どっこいしょっと。皿洗いでもするか。にゃにゃ丸も窓側でお昼寝してるね。あ、尻尾だけが見える。なんかお得な気分。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。